はい、どうも皆さんこんにちは。脂っこいものを食べるとすぐにお腹を壊す、ヤンモと申します。毎度お気に。皆さん突然なんですけど、サーモンランってやってますか？はい、大物鮭を倒してですね、金イクラを納品してっていう協力プレイモードになってるんですけれども、今回ですね、そんなサーモンランで、こんな検証をやってみました。それは、サーモンランで金イクラ納品しなくても意外と味方にバレない説。よいしょ。当然サーモンランは金イクラを納品するっていうノルマがあるじゃないですか、ウェーブごとに。はい、なのでまあみんなせっせと金イクラ納品するわけじゃないですか。はい、でまあなんですけど、どさくさに紛れてですね、金イクラ納品しなくてもまあ意外とバレないんじゃないかっていうね、ちょっとまあドッキリというか検証になってます。はい、でさらにですね、金イクラを納品しないだけではなくてですね、大物鮭も倒さないっていうドッキリも同時並行で行いました。1回目のサーモンランはですね、レベル1として大物鮭を倒さないだけで、2回目はですね、レベル2として、大物鮭を倒さないプラス、金イクラも納品しないっていう、はい、まあ、完全にニート状態なんですけれどもね。はい、2段階構成のこういうドッキリになってます。はい、今回はですね、何も知らないメンバーシップの3名の方にですね、危険度マックスやりたいからちょっと評価上げ手伝ってほしいみたいな、感じで声をかけて、まあ何も知らないメンバーで集まってもらってって感じですね。はい、実際にこれドッキリを仕掛けてみました。はい、果たしてどんな結果になったのか本編どうぞ。お願いします。まあなんかタワー処理とかだったら、お風呂が降りなくても届くんで、右側だったら。皆さん詳しいですね。ほとんどサーモンランやったことなくて。あんまりわかんないんですよね。うん、そうなんですよ。全然わかんないんですよ。今日はあのマスターを、竹マスターを奥さんに持つモレさんがいらっしゃるんで。なるほど。あ、これもしかすると僕よりも僕の嫁に入ってもらった方が本当は良かった。さあ、ヘビが来たよ。なんかすげえ肩パッドいっぱいいる。肩パッドは多分片方だけでいいっすよ、潰すの。あ、へえ、残しとくみたいな。3体マックスなんで、落ちた。誰だ。あ、蛇が私狙いだ。わあ、やばい、死ぬ。あー、ごめんなさい、死んじゃいました。大丈夫です。じゃあ誰か死ななきゃ大丈夫です。あー、ありがとうございます。ナイスボムです。ありがとうございます。ちょっと数がよしよしよし、あと4つなんで、まだやばいやばいやばい。このヘビを倒せば安全に。うわ、痛い。あー、わわわ、これで足ります。よしよしよし、さあ結構迫ってきてるけど、わー、爆弾狙われてる。危なそう。あ、ナイス。次ラピダ。あ、これは、あ、普通か。普通ですね。私は後ろに。いや、じゃあちょっと納品します。はい、はい、あ、モグラ行ってます。モグラ、あ、来た、来た、モグラ、あ、来た、来た、モグラ、あ、ナイスです。ありがとうございます。ちょっとインクなくて、ありがとうございました。あ、ぶな、あ、ナイスです。やっぱみんなうまいな、何もせんくても。ナイスです。あ、ナイスです。いや、安心してできるわ。まだ何も危ないことがない。まだ、ナイス、あ、ナイス。意外と最後ちょっと危なかったっていう。ここの満潮きついんすよ。あ、そうなんすね。へえ、なんか、あの金網より奥側に連れてきちゃダメなんですよね、基本は。満潮の時。へえ、あ、右に傘か。じゃあいいや。傘と、モグラ。あ、これ、俺、あれ？もしかしてこの、あ、地雷ムーブなのでは？あ、あ、大丈夫？ナイスナイス。今度どこだ？あー、左からなんか来てる。左、じゃあちょっと行きます。あ、左から右に鉄板が移動してます。左。あー、
あ、逆からも来た、逆からも来た。鉄板が2体いる。こっち連れてきちゃった方がいいかな。よしよし。連れてきて。よいしょ。はい、後ろ誰、あ、だ、誰もいなかった。あ、降りちゃった。あ、ナイスです、ナイスです。後ろ向かせてるの。下降りちゃいました、すいません。よいしょ。ちょっとモグラたげられてるんで寄せた方がいいですよね、これ。あ、寄せた方がいいですね。来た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 。ただこれでもう一応入ったんで。あ、やばい、やばい、やばい、ちょっと一回下に逃げます。ナイス、ナイス。危なげなく。あー、あー、突き落とされた。あー、ハルサメマロニーさん、すごいとこに乗ってた今。金いくら持ってるやつ逃げた。あれ結構すぐ来ますよね、金いくらのやつ。あ、来ます来ます。そうです ね、 ね。あと4つ、あと3つ。あー、ナイスです。あとは逃げれば。そうですね、ちょっとタワーが、タワーももったいないんで逃げれば。あべ死ぬ、あぶねー。はい、ちょっと皆さん、ここで私から一つ伝えたいことがあるんですけど、はい、実はこのサーモンラン、さっきと今の2試合、はい、私ですね、3名にドッキリを仕掛けていました。え？さあ、当てられるのか。さあどうでしょう、ジュリ太郎さんから回答をどうぞ。いや、仕掛けられてないですね。いや、仕掛けられてますよ。え、知らん。わからないです。わからない。あら。わからない。じゃあ次、モレさんどうですか。操作してる人がヤンモさんじゃない。あー、残念ながら私ですね。操作してるのは、はい、残念。あ、やべ。はい、まあ、ちなみに今も続行中なんで、動作見て当てれたらあれっすよ。すごいっすよ。うん。皆さん。あ、ハルサメさんが危ない。どうですか、ハルサメさん、わかります？私が、ちょっと待ってください。それどころではない。さあ、なんでしょう、当てられる人いるのでしょうか。なんだろう。お、危ない、あ、死んじゃった。起こして誰か。動員は知ってたし。ナイス。ギブアップですか、皆さん。わからないですか。わかんないですね。わかんないですね。納品してないとか。あ、鋭い。納品ないんですか。あ、してない。うん、して。本当だ。本当だ。はい、ドッキリは、これね、一つなんですよ。実は一つ。これが一つなんです。まだあるんですか。金いくらを納品してないっていうのが一つ。それは、2試合目しか実はやってない。だから1試合目の、じゃあ2試合取れたかったんで、1試合目は違うドッキリをして、さらにそのドッキリに加えて2試合目は金いくらを納品しないというドッキリをしたんですけど、まあ誰も気づかなかったんですよ。そう、そうなんです。非常にドキドキしながらね、仕事してるふり得意なんで私、普段からね。会社員時代からそれは得意、それだけは得意だったんで、仕事してふり、そう、ふりでなんとか頑張りました。はい。で、もう一つあります。それはわかります？皆さん。大物倒してない。そう、正解。今、ハルサメさん、アプリかなんかで見ました。見てないですか。見てないですか。お、すごい。そう、アプリでね、見てください。大物倒してる数ゼロです。ほんとだ。そら、きついわけだ。